ポイントってきますんで。ヒラメじゃないような気がする。なんかヒラメっぽいように思うけど。ヒラメ？ヒラメや。平たい？顔こっち向けてよ。こっちな。もうちょっと前。竿立てて曲げるだけ巻かんとダメ。そんなことしたらダメ。曲げるだけ巻かないと。オッケー。もうちょっと？ちょっと遠いわ。ごめん。